ことで、ついた新駅。伊賀を守る上の遊水地、まあ地味に難読地名とも言える、ちょっと引っ掛けではありますよね。地名表あるかな、あ、これね、2位、伊賀も伊賀の水といえばね、サンガリアのあの強炭酸水、いっぱい使ってる方いるんじゃないですか。あの2位ですね。2位ですけど、普通に何も読んなかったら多分これ新居って読みますもんね、日本語だと。まあでもね、まあ浜がついたら新居浜っていうね、愛媛県の有名な地名がありますから、読めなくはない気もするけど、多分これだけポンって見せられたら普通に新居って読んじゃいますもんね。意外と多いのかな、難読地名。あとは何だろう、四宿か、四宿と上野市もね、まあ引っ掛けとしてはこれ伊賀市にある上野市駅っていうね、引っ掛けだったりしますけど、あとはなんだ、伊田道も読みにくいか、四軸、茅町はまあまだわかるかな、稲子もまあまあ一部稲子、丸山もあれですよね、あと上林か、うん、上林もね、うちがね、旧姓が上林なんで、あの母方の旧姓が上林なんで、普通にね、上林って読むし、野球選手でね、上林選手が出てから、上林って読んでくれる人も増えましたけど、京都とかだと、神林さんとか、神林さんって人がこの名前でね、多いですから。そうなるとね、さあ、なんてこと言ってる間に、ライドパスだけね、もう購入確定しときましょう。よいしょ。あ、聞いてよかったよ。今回はまともなルートだったらよかったよ。よし。ちゃんと評価してあげましょうね。で、ライドパス、1回閉じた場合は、マイチケットってところに、購入者履歴が見えますんで、これで、今もね、ありますね。アチャートサービス付き。740円。これを、購入を開始すると。一回これ利用開始し始めたらもう払い戻しはできません。要は、改札を通したと一緒の扱いになりますよってことですね。まあでももうここまで来たらね、間違いなく乗りますから。OK。押しましょう。あ、740円。ですから、ここから伊賀完売まで行くのに420円っていうことなんでね。単純に、ストーンと伊賀完売まで行くよって言うんだったら、わざわざ、ワンデー、スキップ買う必要もないのかなってところなんですけど、今回はね、あくまで途中で降りていろいろと見るよっていうことなんで、そうするとね、降りて260円、400円とかって変わってきますから、そうするとね、この片道移動でも、かかりますと、まあ、元が取れるかなってところですよね。で、伊賀上野ここを手借りて戻ってくるっていうのもできますからね。だけど、よくよく見てみろ、これ、恥ずかしい。旧型のあの近鉄の旧型の時刻表のフォーマットなんですね。近鉄がいわゆる他の他社とね、同じような感じのフォーマットに変わったんで、今このやつ見えなくなっちゃいましたもんね。まあ懐かしい。種別がね、優等種別がないんであれですけど。やっぱこれに見慣れてんだよな。こんなとこに電話とかも置いてありますね。電話ないけど、あと7分ぐらいで来るみたい。後ろ乗りでしたっけ、前乗りでしたっけ、どこに書いてあるかな。上野ガス、上野タウン、上野タウンもありますもんね。だからコンパクトなあれですけど、乗車の駅のご利用方法が書いてあるよ。よいしょ。あ、列車が走ってる。次回の1本通り、こうやって見てると、まあまあいいわけね。あ、そこに書いてあるね、伊賀上野方面、上方面とか。
シャフトクランバーの方、ドアは開きません。両目も開きません。乗降口がここですよ、というような形ですね。進行方向一番手前ですね。JR はね、後ろ乗り前乗りなんですけどね。これはね、鉄道会社さんによって結構いろんなパターンがありますからね。前乗り前降りということなんで、前の方で待ってましょうか。よいしょ。ありますね。伊賀神戸方面、情報が。で、そこの停止線の位置なんかもね、これは JR はね、よく横に、ここら辺にね、ピョーンって出ててね、それが目印になってますけど、このね、近鉄流のあの、下に赤い札である。これね、白い文字でね、両数が書いてないですけど、これはもう両数関係ないっていうことですよね。複雑な運用がないですからね。ここでなんかせき止めできる、なんかあるんですね。なんか不思議、謎の装置がありますね。なんでしょう、なんか、弾が氾濫しそうになった時とか、ここでバシャってバリケードが閉まるような構造とかになってるんでしょうかね。なんかそんなような感じですよね。なんかかっけえな、いいですね。これなんか謎の広場がありますけど、なんなんでしょうね。そもそもどうやって行くの、いけないよね。ここが詰まってる。奥も、バリケード張ってある。入れないね、この謎の広場は何なんだ。やばい。こっちが上がった踏切のあれか。ちなみに、伊賀鉄道は、IC カード。あれ対応してないよね。これあるってことはもうすぐ対応するのかな。機械としては、近鉄のね、簡易駅とかに置いてある、無人駅に置いてあるような感じのやつですね。こういう方は、今はまだ使えないはずだけど、IC カードが使えるようになったらまた便利ですね。一個か券が増えますね。まあまあ、とか、もともと JR 西日本だからバリバリ一個かでもあるのか。あ、でも、あれも一個から使えるようになったら最近ですもんね。2年ぐらい前か。ね、南も近鉄なんで、近鉄は行こうかなんで、すっかり西のね、鉄道的に言うとすごく西がね、なんやかんやと勢力ありますからね。まあ、一面してのね、単純な駅ですけど、地味にこれカーブしてるんでね、実はこれ多分乗るとき結構、幅がね、空きやすいから気をつけた方がいいかもしれませんね。ちなみに、2駅から、これですね、サイクルトレーン、自転車はね、持ち込んでとかできるらしいです。新駅から日戸駅、ね、だから伊賀神戸と伊賀上野は無理ですけど、まあまあまあいいですよね。まあ、両端はねずっとどうしようもないですもんね。で、行かないといけないのが茅町でしたよね。これ間違えて桑町行ったら大変だよまあ確かここ歩いて行けるぐらいすごい近かった気もするけど、忍者列車が目が灯ると余計にあれですねもうだいぶ暗くなってきましたね。じゃあ乗っていきましょう。Yeah.